時は16世紀中頃、内憂外患に苦しむ明帝国は徐々に武人に対する統制力を失い、それをきっかけに起こした武人組織が台頭し始めていた。その頃、江南を本拠地とする天気府と西外で勢力を築いた鉄砲機はじわじわと周辺勢力を併合していき、おのおのの地で覇者となっていた。天気府の当主白鷺、そして鉄砲機の首領鉄砲王は互いに不遇大天の旧敵として牽制し合っていた。天気府白鷺のもとにはあまたの英傑が集う。その中にあって最強の武功を誇ると有名を馳せた男がいた。その名は楊風。彼は天気府の次期首領候補として皆に一目置かれた存在になった。楊風は密かに長野郎という組織を創設していた。それは戦乱で親を失った孤児たちを保護するためだったのだが、そのことが白鷺の逆鱗に触れた。疑念に駆られた白鷺に子供たちの命運を握られた楊風は、遂行など到底不可能な任務を課され、災害へと送り出されたのであった。
だな。毎日こうならいいのによ。思うんだけどよ、こうして扉が閉じてりゃ何も起きるんだろう。わざわざ監視する必要なんかねえよな。すまんねえ、朝まで待つしかないな。いつら捕まえろ。陽衛、この件を取ってください。これは内向少年の声。私の正体についてはここで話さずともいずれ知ることに。若様？一体何の話だ？五郎の忘れ方。
の忌まわしい名前はあの地下牢で死んだ。今は私は。名前が何であれ、私にとってあなたは若様です。これは私の名はモーセ。また捕まりたくないなら私にしっかりついてきてください。私を。
れに勝ち目はあり。白鳥。白鳥様、奴らを逃がすのだ。しばらくは放って。モーセの奴には知念のだわ。ここで待っていてくれ。